ろしくお願いします。新人名未読会の、今回4回目です。よろしくお願いします。先月は一生さんがやってくれたので、今月また私の、番です。で、新人名のテキストを毎回少しずつ、進めていかなければいけないので、まあ、先々月私がやったところと先月一生さんがやったところも読みながら少し前へ、進みたいと思います。その後、まあ、私の課題として2ヶ月前の質疑応答の時間に、どうしようもないこの凡夫の私が果たして仏になれるんだろうかというような質問が出たと思いますけれども、私は非常に重要な質問だと思っているので、そこをもう少し掘り下げたいというのが一つやりたいことの一つです。もう一つは、一生さんとバトンタッチしながら、この新人名をやるんですけれども、やはり一生さんの視点と私の視点は、若干違う、切り口の違いがあると思います。今回は少し、私の方から見たら、私の方から見た一生さんと私の違いはどこにあるんだろうかという話もしようと思います。お手元には3ページほどの資料と英字の消防現像随文記があります、2時間しかないので全部は読めないと思います。本当は5時間ぐらい喋りたいんですけども、それをやると社長に営業妨害と言われそうですし、実は私もこの後また別のところでワークショップがあるので2時間しかありませんけれども、お手元にあるこの言葉は今日の話の土台になっているというか、みんな関連している道元禅師の言葉とか親鸞さんの言葉とか、宮沢賢治さんの言葉、あと聖書からの言葉もあります。全部はおそらく今日言及できないと思いますけれども、こういった話もしたいと思います。また、先月一生さんが取り上げた5匹の虎に囲まれたお母さんの話、そしてあくびの話も、面白かったというか、私がまた多分一生さんとちょっと違う見方をするので、その話もしたいと思います。ですので最初は、1分間だけ短い座禅をして、いきなり新人名の話に入りたいと思います。椅子にいるんですけれども、姿勢を整えて呼吸は、先月一生さんがやったようにあくびをするつもりでもいいんですし、静かに深呼吸でもいいんですし、短いなら短いまま、長いなら長いままの呼吸を1分間だけ味わって、1分間だけの座禅であってもいろんな思いが浮かぶと思います。浮かんだものに気づいて、それ以上は相手にしない、手放すと言われますけれども、自分の方から手放そうと思ったって手放せないものですから、気づいたら姿勢に戻る、気づいたら呼吸に戻る、そうするとおのずとその思いが手放される、そういう座禅を1分間だけ味わいたいと思います。
とうございました。それでは早速、信心名の話を始めたいと思います。まず、最初から今日のところまで、全部もう一度読みたいと思います。指導無難唯見賢弱ただ贈愛なければ当年として明白なり合理も差あれば天使遥かに隔たる厳然を縁と欲せば純逆を損することなかれ異純相争うこれを神病となす原始を知らざればいたずらに年中を老す窓かなること大教に同じ隠ることなくはまることなし誠に主者によるゆえに不妙なり。これは私が先月2ヶ月前に担当したところです。右縁を追うことなかれ空人に従することなかれ一種病界なれば民年としておのずからつく道をやめて死に来すれば死さらにいよいよどうずただ両辺に滞らばむしろ一種を知らんや一種通ぜざれば両生にこうをしす不をやればうに没し空に従えば空に背く多言多慮うたた相応せず絶言絶するよ書として通ぜすということなし今に期すれば死を得生に従えば衆を失す衆も変生すれば全空に焼却す全空の天辺は皆猛犬による真を求むることを用いずただすべらかすべらくすべからく剣をやむべし。ここまでは先月一所さんが解釈してくれたんですね。二件に従せず慎んで追陣することなかれわずかに是非あれば奮然として真を失す二は一によってあり一もまた守ることなかれ一心生ぜざれば万法にとがなしとがなければ法なし生ぜざれば心ならず脳は経に従って滅し経は脳を覆って鎮す経は脳によって経たり脳は経によって脳たり両断を知らんと欲せば元これ一空一空両に同じく等しく万象を含む清楚を見ず何ぞ縁と波乱や、今日はここまで説明したいと思います。まず、2ヶ月前は新人名の中でも一番有名な指導無難唯見賢弱というところについて説明しましたけれども簡単に言えば悟ることは簡単悟りたいという思いが邪魔なだけだ悟りたいという思いさえ捨てればもう悟っちゃっているんだと。ただ、問題が2つあります。1つはこの悟りたいという思いをどうしたら捨てれるかというのが1つ。もう1つは、賢弱は悟りたい、迷いたくないという言葉もありますけれども、もっと広く二元論的な取捨選択ですね。これがいい、あれが悪い、悟りがいい、迷いが悪い。ところが、この信心名の最初の部分は、二元論的な解き方をしているんじゃないか。賢弱は悪い、贈愛は悪い。贈愛がなければ当年として明白なり。だから贈愛をやめなさい、賢弱をやめなさい。ずっと純逆とか異純だとか、これさえやめればちゃんとそこにあるのに。それをやめられないから
お前の心は病気だと信仰をなすと。二元論をやめなさいと言っておきながら、結局二元論的じゃないかと。唯見賢弱と言うけれども、これだって賢弱じゃないかと。特にまあアメリカ人に多いかわからないんですけれども、安泰寺に来ているアメリカ人の何人かからも聞いたことありますけれども、自分の問題はジャッジだというんですね。ずっと親に無情に愛されることなく、ずっと、特に父親の場合が多いんですけれども、ずっと判断されて、ずっと点数つけられて、いつもその父親を意識して、どういうふうに自分は判断されているんだろうか、ジャッジされているんだろうかと。で、そうしていつも親の判断を気にして、人の判断を気にして生きてきたし、自分も同じように自分の親をジャッジするし、自分の恋人をジャッジしたりして、子供が生まれたら同じように子供をジャッジするんだろう。この判断すること、ジャッジすることはどうしたらやめられるんだろうかと。やめたいけれども、やめられないという人が結構アメリカに多くて、それは精神療法でも扱われている分野ですね、このジャッジングということ。どうしたらジャッジングをやめられるかと。で、そこで、ある時点で、この心理学者が落とし穴に気づいたんですね。こういうふうにいくらジャッジングの問題点に気づいて、やめようと努力したって、結局まだジャッジングの土俵の上じゃないかと。要するに、ジャッジングする、判断することが悪いことだと判断してしまっている。判断、人を判断してしまう、人に判断される、これが悪い、これをやめたい、立派な判断じゃないかと。だから、結局言われるようになったのは、Don't judge judging. Judging を judge しないこと。結構面白いことだと思うんですね。4月でしたか、思いの手放しをした時に、安泰寺にはもう5年も10年もずっと思いを手放そうとして座禅しているけれども、今で手放せてないという人がいる。現に、安泰寺にも来ているし、他にも日本中に多いんじゃないかと思います。自分を手放そうとする。あるいはもう何もしないで座禅をしたい。でもどうしてもそのしない座禅を自分がしてしまっている。考えをやめようとするけれども、考えちゃいけないと、どうしても考えてしまう。どうしたらいいのと聞かれたときは、手放さなくたっていいじゃないかと。手放さなくたっていいじゃないかという気持ちこそ手放しの気持ちです。そういう姿勢ですから。こちらのその Don't judge judging も同じですね。ですから、本当はこの信心名も唯見賢弱と言わず、シード無難、悟りは近いよ。あなたはもう悟っているんだ。だから、賢弱しないには越したことないけれども、賢弱しているときは賢弱すればよい。ただ自分が今賢弱しているということに気づけばいい。そういうふうに変えてもよかった気がしますけれども、あえて、時代を踏んでいるのか、なんと言えばいいかわからないけれども、あえて、ただ賢弱を嫌うという、立派な賢弱がそこに入っているんですね。先月一生さんはその続きをやりました。私が特になるほどなと思ったのは、他言他用うたたそうをせず、いくら言葉を尽くして多く喋ってもそのものにはふさわしい説明にはならない。で、絶言絶量をどう説明すべきか、
下手をするともう言葉で言い表せないからもう黙るしかしょうがない。でもそういうふうに言っちゃうと、じゃあ新人名は何だということになっちゃうし、この話は何だとなってしまう。禅では、まあ、昔から風流文字、上下別でと言われている文字じゃない、活字ではない、言葉じゃないと。そのくせ禅僧に限ってベラベラと喋っているんですね。で、先月一生さんは、これはつまりアナログな捉え方だと。多言多量はデジタルなら全部0と1で片付けてしまうけれども、絶言絶量は言葉がないんじゃなくてアナログに捉えている。0と1の間にもう本当に複雑な微妙な世界がそこに広がって、それをちゃんと捉えるのが絶言絶量。そうすると説明としてはすごくうまいと思ったんですね。みんなさんもおそらくそうだと思いますが、私が若い時にはまだデジタルという言葉はあまり聞くこともなくて、レコードといえばもうアナログのレコードが当たり前だったんですね。ちょうど私が高校生の時に最初の CD が出て、それがすごく、まあ、かっこよく映ったんですね。普通のアナログのレコードよりもサイズは小さい。アナログのものは傷がつくと針が飛ぶけれども、 CD はなかなか傷もつかない、音がきれいという評判だったんですね。ところが今は逆にアナログのレコードが音がいいという人が増えて、昔のアナログの方が良かったという人は結構、まあ、私の周りにいるんですね。アナログの時代はアナログは当たり前だったんですから、誰もアナログがいいとかアナログが悪いと言わなかったんですけれども、デジタルになってから急にアナログの方が良かったと。でもこの思考の仕方自体がまたもうすでにデジタルな思考ですよね。デジタルが0、アナログが1、アナログが良くてデジタルがダメ。だからデジタルという言葉だと分かりやすいけれども、結局この多言多量に対して絶言絶量を持ち出すのもまたデジタルな発想ですね。二元論的な発想、二元論じゃないと言っておきながら、結局二元論の土俵を超えてない。で、まあ今日のところですが、二元に従せず、先月最後に一緒さんは剣をやむべしというところに八正道の正見の話をしますけれども、仏教には正しい見方という特別な剣があるわけではなくて、要するに剣をやめるというのが正見だと言われたんですね。正見という見方があるんじゃない、剣をやめたところに正見がある。二剣に従せず、これがいいあれが悪いというそういう見方にはすまない、それには自分の拠り所としない、慎んで追尋することなかれ、気をつけていつまでたってもそういう二元論的な思考を追いかけないこと、わずかに是非あれば奮然として真を失す、少しでもあれがいい、これが悪いと思ってしまったら、せっかくの指導、今自分の足元にある指導、アヌタラ三脈三菩提がもう消えてしまう。奮然として、真を失す。2は1によってあり、そもそもこのいいとか悪いとか悟りだとか迷いだとか自分が言っている判断している二元論的な事実の元に何があるかというと、一つしかない真実、二は一によってあり、一もまた守ることなかれ、一つしかない真実だからといって
これにこだわってこれだと一元論だと言ってしまったら、これもまた二元論的な話になってしまう。まあ、一神教徒は神様は一つしかいないと。それなら素晴らしいこと、喧嘩の起こりようがない。でもいつも喧嘩している。なぜかというと、俺の神様が本当だと、これしかないんだと、お前のは嘘だと。同じようにこの一というものを掴んでしまうと、もうそれはもう本物の一とか、あとに空という言葉が出てきますけれども、本当の空ではない。一もまた守ることなかれ。一心生ぜざれば万法にとがなし。この一心とはどういう心か。この心が生まれてこなければ万法にとがはない。邪魔者がなくなってしまう。この一心は、まあ、結局私があれこれ判断している心だと思うんですね。ですからこの一心生ぜざれば万法にとがなし、これも、まあ、非常に有名な言葉ですが、そこで思い出すのはこのページの下から10行目8行目ぐらいでしょうか。現状公案の、引用は資料の一番目のページの下の方に載ってます。自己を運びて万法を主張するを迷いとする。万法を進みて自己を主張するは悟りなり。自分というものを持って、自分の尺度を持って万法に対して、周りのものに対してあれこれだと判断して、これがいい、あれが悪い、自分のに都合がいい、自分に都合が悪いといろいろ言うのは迷いであって、それをやめて向こうから進んでこちらを主張する、そのあり方は悟りだと。そこで道元禅師が言っているのは、ここの一心生ぜざれば万法にとがなし。またその後に出てくる、仏道を習おうというは自己を習うなり、自己を習おうというのは自己を忘るるなり、自己を忘るるというは万法に生せられるなりの、この自己を忘るるというは万法に生せられるというのも、また一心生ぜざれば、要するに自分の心を手放したならば、あ、いろいろ、まあその悩み苦しみの種であった今ここ自分が置かれているこの状態が嫌で、あちらの方が輝いて見える、そういう自分の心を手放すと、もう比較しない、比較すらできないこの現実に落ち着くというのは、まあ万法にとがなしということだと思うんですね。一心生ぜざれば、比較したり否定したり、あるいは執着したり、自分を否定したり、自分に執着したり、自分を比較したり、その一心が生じない、それを手放しておけば万法にトガがなくなる。トガなければ法なし、生ぜざれば真ならず。このトガなければ法なしの法が何を指しているかというのが一つのポイントですね。万法の法なのか仏法の法なのか。法というのは、まあいくつか意味があるんですけど、一つの意味は物ですね。万法といった場合は全てのものという意味です。法律という意味もあれば、仏の教え、真実という意味もあります。この法を仏の教えと解釈すると、私たちがお経から学んでいる仏の教えには、まあ迷いと悟りの話があったり、あるいはこの新人名のように賢者という言葉が出てくるんですね。賢者を
嫌うという言葉の前提に賢弱というものがあるんです。賢弱がなくなれば賢弱を嫌う必要はもはやなくなってしまうんです。ですから賢弱を繰り返して言うように、賢弱を嫌うと言った時にはまだまだ賢弱の範囲内の中ですけれども、ここではいよいよ都がなければ法なし、自分の心を手放したら万法に都が長くなる、なくなる、そうしたら賢弱を嫌う、そういうような法もなくなる。生せざれば死んならず、まあ、あの現状公案であれば万法に生せらるるなり、万法に生せらるるというは自己の信心及び他己の信心をして脱落せしむるなり、もう信心脱落という話に結びつくんですけれども、まあ、ここの生せざれば死んならず、法も消えてこの法を理解し、この法を我が物としようとした自分の心もふっと消えてなくなる。能は経に従って滅し、経は能を覆って鎮す、まあ、哲学用語を使えば主観と客観の話ですね。脳は、例えば物を見る働き、今日はそこで見えてくる現象ですね。見えている現象が消えると見るという働きが当然ながらなくなり、逆に見るという働きがそこになければ見えてくる現象もない。そういう意味で脳は経によって滅し、経は脳を覆って鎮する。片方がなくなればもう片方もなくなる。経は脳によって経たり、脳は経によって脳たり、結局繰り返しになるんですけれども、見る働きがあるからこそ見える現象があって、それがなければ向こうもない、現象があって見る働きが現れる。なぜそうなのかというと、二つはもともと結んでいるから。両断を知らんと干せばもっとこれいく、もともとは一つの真実がそこに働いている。その真実に名前をつけてもうまい名前がないから、まあ仮に一空とここに言われている空、まあ般若心経の有名な色即是空、空即是色という言葉がありますが、いろんな解釈はあると思いますけれども、簡単に言えば色は私、まあ、私が見ている、ここで見ている世界すべては色ですけれども、その中に私が含まれている。それが空であるということは、その裏というか、その元にそれを超えた、私に把握できない、だから空としか言いようがない働きがある、働いている。それは道元禅師が正法眼蔵生死で言っている仏の御命という言葉に置き換えてもいい気がするんです。この生死はすなわち仏の御命。空というとなんか空っぽというイメージ、すべてのものはやがって消えてなくなるというイメージがあるんですけれども、すべてのものは同時にこの空から生まれてくるわけですから、空はすべてのものの生みの母でもある。私たちが生きている人生も実は空によって生かされて生きている。そういう意味で、まあ、空という言葉が抽象的すぎるというならば仏の御命と言ってもいいじゃないかと。一空
ように同じく、ただこの私を超えた命がどこか別のところにあるのではなくて、それが今この事実の世界と同じ、どこかに隠れているわけではない、悟ればやがって見えるわけではない、今ここにある、それが空、等しく万象を含む。だからこそ全てのものの生みの母である。全てのものはそこから出てくる。全てのものはそれである。清掃を見ず、全てのものはそこから出てきているわけだから、きれいなものと汚いもの、優れているものと劣っているものはない、そういうような見方をするなと。なんぞ変とあらんや、どうしていつまでも偏った考え方、見方をするやつがおるんだろうかという、簡単に説明すると、まあ、私が読むとこういう読み方になるんですね。二元論をやめなさいと。だからといって一元論という別の正しい見方があるわけでもない。私たちが、まあ、分別しているこの現象の世界のもとに空はあるけれども、この空がどこかにはっきりと一つの真実としてあるわけではなくて、私たちが今見ているものすべては空。はい、まず、信心名はここまで読んでおいて、しばらくの間、一生さんと私の、まあ、仏教解釈表現の仕方の違いについて、考えたいと思います、そしてはゆくゆくはもう一度2ヶ月前、質疑応答の時に出てきたこの凡夫が果たして仏になれるんだろうかという問題に、戻りたいと思います、一生さんとは、4月の時も仏教 1.0、2.0、3.0 の違い、そもそも 3.0 とは何かという、ことについて話し合ったんですね。1.0 は、まあ、例えて言うならば先生のいない、医師のいない病院、そこには治療が行われてない、病人が行っても相手にされない、まあちょっと庭を散歩しなさいと言われるぐらいで、基本的な手術も行われない。 2.0 の病院では手術が行われる。でどんどん手術して、手術は成功するけど患者が死んでしまう。なぜかというと、その手術で使われるメスは自分のエゴ、自分のエゴで良くなろう良くなろうと問題を取り除くんだけれども、エゴが最後まで残ってしまって、そこが元々の問題だったということには気づかないというのは 2.0。 3.0 は何だという話になって、で私はまあ森田療法の話をした。森田療法の場合ですと、ノイローゼ患者を相手にしますけれども、まずノイローゼは病気じゃないんだというんですね。そういう意味では 1.0 と同じですね。あなたは病気じゃないんだから、別にここ来なくてもいいんです。病気じゃないだけれども、でそこが 3.0 と 1.0 の違いですけれども、それをその本人に実感させておかないと意味がない。だから、まあ、1週間は布団に寝かしておいて、2週間目、3週間目は一つの課題を与える、庭掃除をしなさいとか、そしてその一生懸命やっていると、それまで気になってたノイローズがふっと消えたということに本人が気づいて実感する。そこがまあ 1.0 と違うんですね。喋っている言葉は一緒ですね。病気なんてないんだと。でも3.0 は手術をせずに
本人にそれを納得させている。で、まあ、日本ではこれは葬式仏教だと一緒さんが言ってます、葬式仏教をして、でも生身のここに生きている人間の問題が解決されない。ですから多くの日本人はどこかのお寺の檀家になっているけれども、いざ自分の人生の問題になってくるとどうするかというと、決して菩提寺に行くことなくて、いざとなったらもう新興宗教に行ったり、オウム行ったり、あるいはまあ一生さん、領土さんに言わせたら、今日本でも流行っているティラワーダも所詮 2.0 と、要するに生きている人の問題を相手にするけれども、それは結局私が良くなるため、自分が良くなるためのメソッドだと言うんですね。で 3.0 は、まあ、釈尊の時代から細々と今日まで伝わった本来の仏教だけれども、残念ながらそれは全体の 1% でもない。それは何かというと、まあ、1.0 も使っている無我、無我の 2.0 も使っているマインドフルネス、マインドフルだけれども無我である、そこに我がない。無我だからと言って何もしないではなくて、そこにはちゃんとマインドフルネスが言っているという、そういう話をしました。で、私は以前、迷いは悟りの第一歩とか、仏教の冷たさ、キリスト教の危うさという2つの本の中で、同じように仏教を3つに分類してますけれども、この分類の仕方とちょっとずれているんです。私は迷いは悟りの第一歩ですと ABC と言ってます。後には一人称の仏教、二人称の仏教、三人称の仏教というふうに呼び方を変えてますけれども、私の言う仏教 A、 つまり一人称の仏教は 2.0 にやや近い。それはどういう仏教かというと、出発点が私、お釈迦様が菩提樹の下で座禅を組んで涅槃を得たと言われるけれども、私たちに代わってしたわけではなくて、まあ、本人もお経の中で言いますけれども、自分は病気だったと、やがて薬を見つけることができた。そして今医者になったけれども、その薬を紹介することはできるけれども、それを手に入れて飲むのは隠しがするしかない。その立場に立って、じゃあ私もお釈迦様のように修行して、今病気だけれども釈尊がやったように私も健康になろうというのは、私の考えている仏教 A、 一人称の仏教、私が主役、私が仏にならなければ仏はどこにもない。まあ、道元禅師の言葉の中ならば、自重三昧という言葉とか、仏道を習うとは自己を習うなりはこれに近いじゃないか。出発点はこの私、この私を受け入れて活用する。この言葉は弁道話という書物の最初に出てきて、座禅は、代々釈尊から今のこの私まで伝わってきたけれども、そこで何が伝わったかというと、自重三昧、何かお釈迦様から何かがお土産が来たわけじゃなくて、自分自身を今ここで受け止めて、この自分の行において真実を実現させるというのが自重三昧だと思うんです。 2.0 の場合も私がする仏教ですね。まあ一緒さんはアメリカ人がそうだとか、欧米人がそうだと思うんですね。一生懸命頑張っている、私が悟りたい、だけれども、その私という思いが残っているから、それを超えて 3.0 に行かないといけない。この 3.0 は私が言う仏教 B、 二人称の仏教、禅の場合は二人称という呼び方はちょっと変ですけれども、これはあの浄土真宗にも近いんですし、ひょっとして日蓮の法華信仰にも近い部分があるので、私は二人称の仏教だと呼んでます。どういう仏教かというと、あの百尺の竿燈、30メーターほど高い竿まで登らなくちゃいけないのは、それは自分の力でしなくちゃいけないけれども、
この竿にしがみついている間は外れない。そこで一歩先に行かないといけない。要するに新人だったらです。自分の身をも心も放ち忘れて、仏の家に投げ入れる。そこで体験するのは B ですね。私じゃない仏の方より何か分からないけど自分の支えてくださっている力がそこに働いている。初めてそれに気づく。資料にも載っているあの座禅心の言葉があるんですね。非資料に種あり、種は我を本人する。消防現像座禅心の中に、まあ、座禅の心の姿勢は非資料です。2ヶ月前にも少しそれについて喋ったんですけれども、まあ、思いが湧いてきたらそれに気づいて、気づいたらまたその思いが消えていく。この思いをが湧くけれども誰が湧かすのか、自分の思い、自分が考えている雑念のはずだけれども、自分が湧かそうと思って湧かしたつもりで湧くんじゃないんですね。どこかから湧いてきて、でそれに例えば呼吸を観察しながら座っていると、思いが湧いててもすぐ気づかない場合があると思いますね。呼吸を観察している、でも思いが湧いてその虜になっている。そしてしばらくして初めてそれに気づく。自分が気づくけれども、何が気づかせてくれるんだろうかというとなかなか分からないんですね。自分の呼吸に気をつけたつもりなのに、それは自分の力でできるんです。気をつけることは自分でできるけれども、気づいたら考え事した。その気づく力はどこから来る。そして気づいて呼吸に戻ると、おのずとその思いが消えていく。何か自分の超えた力がそこに働いている。でそれをまあ道元禅師はタレという字で表しているんですね。私ではない、我ではない、タレあり、タレ我を本人する。このタレ、名前はないけれども誰かが非修行の中で働いて私を我が物のように大事にしてくれている、くれている本人する。これはまあ浄土真宗だったらはっきりと阿弥陀如来という名前がついてます。日蓮宗なら妙法蓮華経という相手がはっきりしている。真言宗なら大日如来かもしれないけど、禅宗だとまあ空と言ってみたり、無と言ってみたり、内山老子なら天地いっぱいの生命と言ってみたり、名前ははっきりしない。道元禅師ならタレと言ったり、仏の偏りと言ったり。だけれども私じゃないものが向こうからやってくるのはこの B ですね。でここから先行く前には、まずじゃあちょっとキリスト教の話をしてみたいと思います。同じこの ABC という分け方はキリスト教においてもできると思います。キリスト教の A は何かというと、イエスのアプローチはまさにキリスト教 A だと思います。これは最後の資料の最後のページの真ん中に載ってますけれども、イエスが、神の一番目の一番大事な戒めは何ですかと聞かれて答えたことです。それが心を尽くし、精神を尽くし、思いを尽くし、力を尽くして主なるあなたの神を愛せよ。そしてそれに続いて、自分を愛するようにあなたの隣人を愛すよ。あなたがあなたの神を愛すよ。それはおのおのが自分でしなくちゃいけない。心を尽くして、精神を尽くして、思いを尽くして、力を尽くして、そして隣人も愛しなさい。これはまあやや神に対する愛よりはちょっと弱まって、まあ、自分を愛するように。神はおそらく自分以上に愛せよと。
隣人は自分を愛するように、自分と同じように隣人も愛しなさいと。そしてここには載ってないんですけれど、もう一つこのキリスト教 A の典型的な言葉は、例えばルカの福音書に出てきますけれども、弟子に対して自分の、親を捨てて、妻子を捨てて、自分自身の命を捨てる覚悟でないものは私についていけないと、私に従うにはふさわしくない、自分の命を捨てたものこそ自分命を得るんだと、自分の命にしがみつくものはその命をやがって失ってしまう、自分の命を捨てたものこそ命を得る、そして、自分自身の十字架を背負えという有名なことがあるんですね。親を捨てて、妻子を捨てて、自分自身を捨てて、自分の十字架を負え、そうして自分の命を捨てたものこそ命を得るんだろう、そうしないでいつまでたっても命にしがみつくものはその命を失ってしまう。これも各々の人にイエスがそういうふうに呼びかけている。私はそうするから、君たちはもう落ち着いて、あなたたちの罪を私はあがなって、代わりに追うから、君たちは十字架を追う必要はないと、どこにもイエスは言わないんですね。今のキリスト教ではそう言われますけれども、イエスはお前はお前の十字架を追えと言うんですね。これはキリスト教 A だと思いますね。キリスト教 B はちょっとして、キリスト教の中で一番強くその味が出ているんですけれども、この下に載っている言葉はまさにそうです。イエスの口よりもパウロの手紙の中に現れているキリスト教ですし、ここではヨハネの第一の手紙の言葉ですけれども、こう、なってます。愛する者たちよ、私たちは互いに愛し合おうではないか。愛は神から出たものなのである。ここまではイエスが自分を愛するようにあなたの隣人を愛すよというところによく似てます。ところが続きが、違います。すべて愛するものは神から生まれたものであって、神を知っている。愛さないものは神を知らない。神は愛である。神はその一人子を世に遣わし、彼によって私たちを生きるようにしてくださった。それによって私たちに対する神の愛が明らかにされたのである。続きが大事です。私たちが神を愛したのではなく、神が私たちを愛してくださって、私たちの罪のために贖いのささな、ささえ、さな、ささ、ごめんなさい。備え物として。もう一度読みます。私たちが神を愛したのではなく、神が私たちを愛してくださって、私たちの罪のために贖いの供え物としてお子をお使わしになった。ここに愛がある。愛する者たちよ、神がこのように私たちを愛してくださったのであるから、私たちを互いに愛し合うべきである。神を見た者はまだ一人もいない。もし私たちが互いに愛し合うなら、神は私たちのうちにいますし、神の愛が私たちのうちに通されるのであると。ここで大事なのは、イエスの場合は、神の戒めは、まず最初は、おのおのが、心を尽くし、精神を尽くし、力を尽くして神を愛すること、そして続いて自分と同じように隣人を愛すること。誰がするか、それはもう自分がするしかしょうがない。そして旧約聖書を見ていると、もうアダムとイブが霊のリンゴを食べてから散々神が人類に怒って、いろんな災害を起こしているわけですから、こんなおっこりっぽい神はなんで愛さなければいけないんだと、
疑問が出てもおかしくないけれども、イエスはもうとにかく力を尽くして心を尽くして愛しなさいという。ヨハネの手紙では同じ垂直のベクトルですけれども、向きが今度は逆ですから、私たちは神を愛したことは未だにない。でも愛である神が私たちを愛してくださったならば、お互い神の子だから愛し合おうではないかと。どうやってこの愛が表現されたかというと、イエスという我が子を神が私たちに贈り物としてプレゼントしてくださって、このイエスは十字架を私たちの十字架まで背負ってくださって、罪をあがなってくださったという。道元禅師の話し忘れて仏の家に投げ入れて仏の肩よりじゃないけれども、今までは一生懸命神を愛しよう愛しようと頑張ったけど、なかなか愛せない。実は愛せないからこそ神がイエスを使って私たちを愛してくださっている。十字架を背負えと言われたけど、なかなか自分の十字架すら負えない。それを分かったから神がイエスを私たちの身代わりとして十字架に貼り付けさせたんだという方向転換がそこにあるんです。キリスト教神は要するに隣人愛ですね。隣人愛は、まあ、イエスも言いますし、ヨハネの手紙も書いてありますけれども、結局はキリスト教からこの垂直の縦のベクトルを除いても、まあ、人類愛のようなものが残るんですね。これがまあその横のベクトルを私はキリスト教師と呼んでます。仏教の場合は例えば道元禅師なら地味直路先導たという言葉で現れてます。あるいはまあ資料の最後に載っている宮沢賢治の雨にも負けず風にも負けずという詩の中にも、この仏教師という精神が現れているんじゃないかと思います。東西南北走り回ってデクの棒と言われても、みんなにバカにされても、人のために少しでも役立ちたいというのは仏教師です、ね。2ヶ月前にちょっと一生さんに聞きたかったことは、この仏教師は 1.0、2.0、3.0 と考えるとどこに入るんだろうかと。私からしたら A と B も当然ながら違うけれども、 B と C も違う。この B と C の違いは、まあ以前はファーストキスと結婚生活という、まあ、分かりやすいかどうか分からないんですけど、その例えで説明しようと思ったんです。私の場合はファーストキスは16歳の時だったんです。ちょうど高校生に入って好きな彼女ができた。でもどうやってアプローチすればいいか誰も教えてくれないんですね。関数を微分したり積分したりするけれども、残りの人生で一度も使うことのない知識はどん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 こうして、教えられるけれども、肝心なことを先生が教えてくれないんですね。まあ、先生もあまりできてないかもしれない、そういう肝心なところは。映画ではそういうキスシーンはあるけれども、なかなか現実ではそこまで行くのにどうしたらいいか。どうも彼女もこっちのことは嫌いじゃないみたいけれども、どうもその最後の一歩が踏み出せない。まさにシャクシャクの関東に立って一歩行けない。私の場合はまあシャイだということもあって、結局彼女がこっちに寄りかかって、それに今向かって倒れるような感じで、まあ16歳でファーストキスってまさにもう新人脱落昨日までの世界に、昨日までの苦しみは嘘みたいに、もうこんな素晴らしい。でハリウッド映画だったらもうそこで2人が手を結んで、夕焼けに向かって歩いて終わるんだけれども、まあもう今はもちろんこのその彼女を落とさないし、何をどこでするかわからない。後でまた別の人と、好きになって結婚したけれども、それも16年経つと
いつまでたっても仏教 B で、ああ、新人雑落で素晴らしいんじゃなくて、やっぱり、これです。もう私は仏になれない、私は幸せになれないかもしれないけれども、何ができるんだろうか。この自分自身の問題すら解決できてない人は、人のために何ができているのか。これが結局大事になってくるんじゃないか。道元禅師を見てても、初期書かれたものはこっちは決して強くないけれども、強いて言えば例えば庄子の場合は、最後には信心脱落の話をしてから、仏の方よりその話をした後に、仏になる簡単な方法がありますよと。悪いことをするな、生きとし生けるものに対して慈悲を持ってた。なんで今さらそんなこと言われなくちゃいけないんだと。もう信心脱落したんだ、もう悪いことなんかするはずはないじゃないかと。いや、そうじゃないという気がするんですね。だからここはやっぱり B と区別しなくちゃいけない気がするんです。一番最後のページの一番最後のところに道元禅師の和歌が載ってます。その最後が、愚かなる我は仏にならずとも衆生を渡す僧のみならぬ、これもまさに仏教史ですね。このバカな俺は仏になれないかもしれない、そういう愚かな者の自分にもやっぱり救うべき衆生がいるはず。あれだけ仏になることは簡単ですよと言ってた道元禅師は、最後には仏にならずともと言うんですね。またこの言葉は消防現像の発坊大師という巻に出てきます。この発坊大師の巻にもとんでもないことを道元禅師が書くんですね。どうせお前は仏になれないんだよという意味の言葉が出てくるんです。仏はこの世にはたった一人、それはお釈迦様。そのお釈迦様の弟子であるマカカショウ、その後のアーナンダ、みんな仏じゃないんだ。ダルマさんも仏じゃない。ロックスウェノも仏じゃない。じゃあ彼らは何かというと、彼らは菩薩。仏は違う。ダルマさんですら仏じゃないんだから、君がなれるはずがない。でも菩薩にはなれる。なんか急に、正午現像、正治はいつ書かれたものかわからないけど、私はやっぱり初期の道元のものだと思っているんです。現状不安の初期です。その時点ではまだ簡単に仏になれたのに、晩年にはもうお前はどうせなれないし、ならなくたっていい。それよりも、衆生の再度が大事だというようなことを言われます。私はどうしても、ここは特に禅、座禅、座禅ばっかりでやってきた人、私もそうですけれども、ここがなんか死角になってしまう傾向が多いんですね。どうしてもこことここの間の問題になってくる。頑張って悟りたい、でも頑張っているうちは悟れない。そこで手放したら、あ、ここにあるんじゃないかという素晴らしい気づきはあるけれども、そこで終わってしまうと、まだ本来の仏教じゃないような、少なくとも大乗仏教じゃないような気がするんですね。そこがまず一つ、私が一生さんの話とか本を読んであまり強く出てこない、一生さんと領土さんの対談本では慈悲の瞑想話が出てきます。でそこでは一生さんは慈悲の瞑想は気持ち悪いみたいなことを言われます。その気持ちは私も実は分かるんですね。慈悲の瞑想は要するに、瞑想中に私が幸せでありますように、私の家族が幸せでありますように、私の敵が幸せでありますように、生きとし生けるものが幸せでありますようにと、口に出さず、あるいは口に出してもいいけれども、口に出すか、もう心の中に唱える。そうすると、もっと楽になると、領土さんが言うんですね。これをしないとやっぱりしんどい。でも一生さんは気持ち悪いという。で、その一生さん
の気持ちをまた私が理解できる。なぜかというと、この慈悲の瞑想をやって誰が楽になるかというと、生きとし生けるものが楽になるんじゃなくて、やっている本人が楽になるだけです。だから悪く言えばもうマスターベーションですね。生きとし生けるものが幸せでありますようにと、自分が楽になった、それは良かったけれども、この仏教シートはそれとは基本的に違うんですね。自分が楽になろうがなる前が私に何ができる、その結果として私が永遠に仏にならないかもしれないけど、それでも良いというのは仏教シートですから、自分が楽になるためにはやるんじゃない。でこの話をすると、まあ、決まって出てくる疑問があります。一つは、救われてもいない、悟ってもいないものがどうして人を救えるんだろうかと。本人がまだ仏じゃないのに、どうして衆生のサイドに務めることができるんだろうかというのが一つの疑問です。その答えは、この願いが出て初めて救われる。心からこう思った人こそ実は仏だったということですね。悟ってもいないのにどうして人を救えるんじゃなくて、こういう気持ちになった初めてこの人が悟っていると言えると思うんです。もう一つの疑問は、まあ新人名もシード無難唯見賢者というけれども、要するにそもそも迷いはない、悟りもない、主生もなければ仏もない、そういうことにはもう少なくとも B の時点で気づくはずです。それまでは悟りを求めてた俺だけれども、実は悟りもなければ迷いもない、みんな天地いっぱいの鬼の血の手のひらの中に乗っかかっている、それに気づいたはずのものは、なんで今さら衆生を救わなければいけない、だって救うべき衆生はどこにもいないじゃない、もうみんな仏だと、それに気づいたはず、どうしてそれが言えるの、救うべき主張がいるというのは結局、まあ、先月の一緒さんの話なら想像じゃないかと、あなたはそう想像しているだけじゃないか、あなたはまだ悟っていないというけれども、それだって結局想像だと、悟っていないこの私は悟る前にまず人を救わなければいけない、救わなければいけない、これも結局思い込みでしょう。でも私はこの思い込みというか、この想像に付き合うことが大事じゃないかと思うんですね。もう一回病院の例え話に戻りたいと思います。先月この凡夫が仏になれるだろうかという質問が出たんですが、ここに2つ病院があったとします。藤田病院とネルク病院としましょう。でそこに患者さんが来て、私は病気だと、いろんな薬は飲んだけれども健康になれない、もうこのまま死んでいくんだろうか、治りたいけれどももういろいろやってみたけれどもダメだった。で、まあ私は先月、私は凡夫だと、私は迷っているだということに対して、どうしてそれ分かったんですかと聞いたんです。あなたは病気だと言うけれどもどうしてそれが分かるの。一生さんもひょっとしてそういうふうに問うかもしれない。ダルマさんは私の心は休むことはできない、安心が欲しいと二層以下に聞かれたときは、じゃあその心はどこにあるんですかと聞いた。
ニソエカは非常に優秀だったから、いや、探してみたけれども、そう言われてみれば、その心は特にもない。だから、まあ、優秀な患者であれば、そう言われてみれば、この病気は思い込みで過ぎなかった。見過ぎなかった。実は病気じゃなかった。と気づくかもしれないけれども、大概の患者はそうじゃないんです。やっぱり病気だと。何の病気かわからないけれども、病気だから病気だと。病気じゃなければ、自分は病気だと思うはずがない。で、それを藤田病院で言うと、ひょっとして藤田先生は、僕だったら想像をやめるよと。僕だったら君のそういう想像をやめるよと言うかもしれないんです。まあ、先月はお母さんと、お坊ちゃんのそういう話が出てきたんですね。母さん、想像してくださいとお坊ちゃんが言う、5匹でも10匹でもいいから、虎に囲まれて武器も何も持ってない、どうするんだと。で、お母さんが一生懸命考えて、やっぱりわからない、考えたけれどももう降参するよ、教えてください、私にはわからない。で、その僕は、僕だったら想像をやめる。で、その話で一番面白かったのは皆さんのリアクションだったんですね。ノーリアクションだったんですね。一生さんがもう一度説明したけれども、みんなオチわからないの。いや、オチがわからなくもないけれども、問題はこの想像をやめさせる何かが欲しい。この例えの話は、まあ、お母さんの相手はお坊ちゃんだから、あ、このお坊ちゃん賢いなと、よくよく考えたなということになるけれども、仮に私が、まあ、安泰寺の接心中で、今度、妻のところに戻ったら妻にこういうふうに聞いてみようと。私が接心している間、妻は、まあ、家事をやって、子供たちの世話をして、私が帰ってくると妻の名前ともみですけれども、ともみで想像してみてくださいと。5匹の虎に囲まれているけれども、どうするのと。妻だったら、お前暇だなと、あんた暇だなと、一日座禅してそんなこと考えてるのかと。じゃあ試しに連れてきなさいよ、その虎を。で、それに対して、いや、僕はただ想像をやめるべきだと、そこが痛かっただけだよ。君は毎日忙しい忙しいと言うけれども、その忙しいのも半分想像じゃないのと。それ言ったら多分ビンタの人たちが飛ぶんじゃないかと。あのお坊ちゃんみたいには許されないですね。あの禅にはバス昭安という有名な公案があるんです。おばあさんがあんを焼いてしまったという話です。あるおばあさんが20年もの間、一人の修行僧の世話をして、その修行僧のためにあんまで建てて毎日食事も運んできたと。20年経ってこの修行僧の修行、その修行僧の境地はどこまで成熟したんだろうと試してみようと思って、ある日は自分の、まあ、20歳前後の孫娘を使って彼女に食事を運ばして、で、まあ、このお坊さんを誘惑するふりを しなさいと、甘い言葉をかけて彼はどう反応するかちょっと試してみなさいと。孫娘は実際にそれをやったら、そのお坊さんは、私はもう20年ずっと座禅して、それこそもう想像をやめたよ、私の心にはもう邪念が湧いてくる、私は枯れた松のようなものだ、もし私がこのお坊さんだったら下手したらいろいろと想像するかもしれない、妻ともみよりもこの子が可愛いなと、このまま遠くまで逃げようかと。でもそのお坊さんはそんな想像すら起こらない。
で、おばあさんがその話を孫娘から聞いてどうしたかというと、その坊さんが叩き出したあの焼いてしまったと、大いに怒ったと。なんでおばあさんが怒ったんだろう。まさか自分の孫娘をこのお坊さんと結婚させようと思ったはずがない。だからお坊さんがそこで私のような生臭坊さんだったらもう抱きついたかもしれないけど、それでおばあさんが喜ぶはずがなかったはずですね。お坊さんはもう、僕は想像をやめる、邪念が湧いてこない。何がいけなかったかというと、それじゃあ生きとし生けるものは救われない。それじゃあ自分の問題の解決になったとしても、それが孫娘にも伝わらないし、おばあさんの問題解決にもならない。ただ自分が涅槃を得ただけ、それでおしまいじゃない。ですから、このお坊ちゃんの僕だったら想像やめるよというのはちょっと物足りないと私は思う。むしろあのお母さんの、いや考えても考えてもわからない、降参する、この境地は結構いいんじゃないかと私は感じています。まあ、先々月出たこのどうしようもないこの凡夫は果たしてお得になれるだろうか。なれそうな気が全くしない。それに対して、いやあなたは凡夫だと思い込んでいるだけじゃないの、その想像をやめなさいと言うこともできるけれども、そう言ったって解決にならない。もしこれが臨済宗の公案だったら、お母さんはおそらくこの虎たちに囲まれてどうするかと聞かれて、ガーそういうふうに答えざるを得なかったんでしょう。まあ、それは臨済宗の答えかと。そうするとまた相手、あっ怖い助けてとか、まあ、パフォーマンスをやるわけです。まあ、パフォーマンスですけれども、臨済宗でなんでそういうパフォーマンスをすると、想像をやめる、こちら側が想像をやめるだけじゃダメで、相手にも想像をやめさせる、相手を今のこの現実に引き戻す。だからビンタ打ったり、畳を叩いたりと、大きな声で叫んだりするわけですね。で、先月、まあ、私は凡夫だとあなたは言うけれども、何がそう言わしめているのか、どうしてそれが分かるのか、結局仏の知恵がなければ気づかないじゃないかというような、まあ答え方をしたんですね。で、今日はこの資料の一番最初のところに載っている聖母現像随文記の言葉を皆さんと味わいたいと思います。他にもたくさん随文記の言葉載ってますけれど、ここは全部、今日は全部未読できませんけれども、この一番最初の示していわく大英禅師、そこだけ、味わいたいと思います。示していわく大英禅師のいわく、学道のすべからく人の千万貫の背にを追いけるが、一文をも持たざるに恋責めらるる時の心のごとくすべし。もしこの心あれば、道を得ること安しと言える。新人名にいわく、指導を固きことなし、ただ賢弱を嫌うと。賢弱の心だに方下しぬれば、直下に上等するのに。賢弱の心を方下するというは、我を離れるなり、仏道を行して代わりに利益を得るために仏法を学すと思うことなかれ。ただ仏法のために仏法を修行すべきなり。たとえ
戦艦、戦業、万論を学し得て、座禅の床を座破するとも。この心なくんば仏祖の道をうべからず、ただすべからく真事の方下して、仏法の中において、他に従えて引受けなければ、すなわち自家に家に譲渡するなり。皆さんの手元には英字の消防現像随文記があります。英語だと余計わからないという方もいらっしゃるかもしれないんですけども、意外と原文の日本語よりも英語がわかりやすかったりします。原文は岩波文庫から出てます。探せば現代語訳もどこかあると思いますけれども、私はじゃあどんな現代語訳があるのかと言われてもよくわからないんですね。安泰寺は、まあ、外国人も多いなのでいつも現代語訳と現代語じゃなくて原文と英語両方でやってるんですね。なのでこの英語訳、これは私のまた一生さんの先輩でもある、奥村昌博さんという今アメリカで復興している安泰寺の OB が作った英語訳です。189ページに載ってます。 Zen Master Dai E said You must practice the way with the attitude of a person owing a vast debt and being forced to return it despite being penniless. If you have this frame of mind, it is easy to attain the way. In the Shinjin Mei we read,The supreme way is not difficult, just refuse to have preferences. Only when you cast aside the mind of discrimination will you be able to accept it immediately. To cast aside discriminating mind is to depart from ego. Do not think that you learn the Buddha way for the sake of some reward for practicing the Buddha way. Just practice the Buddha Dharma for the sake of the Buddha Dharma. Even if you study 1,000 sutras and 10,000 commentaries on them,or even if you have sat zazen until your cushion is worn out. It is impossible to attain the way of the Buddhas and patriarchs if this attitude is lacking. Just casting body and mind into the Buddha Dharma and practicing along with others without holding onto previous views, you will be in accordance with the way immediately. まあ、要約すると、道元禅師はここで、道元禅師より、100年ぐらい前に生きてた中国の有名なお坊さんの大英禅師の言葉を引いてますけれども、この大英禅師は、こういう心の姿勢で修行すべきというんですね。千万貫の銭を追いける、要するに今のお金で言えばおそらく1億円よりも1兆円、要するに膨大な気が遠くなるような借金があると思いなさい。自分にはどう考えても返すことのできない借金があると思いなさい。そして一物も持たざる、手元には全くお金がない。そこで恋迫られる時の心、そしてその金を返せと言われた時、自分はどうすべき。ある意味では虎の話とよく似ている。もう虎に囲まれて武器がない、どうすべき。どうせそのお金借金想像でしかないから僕は想像やめるよと答えることもできるけれども、おそらくここはそういうつもりでは書いてないと思うんですね。自分は返すことできない借金があると本気で思ったら、もしこの心あれば、道を得ることを易しと言える。簡単に悟ることができる。信心名にだって書いてあるじゃないか。指導を叩きことなし、この上ない悟りは決して難しくない。ただ賢者を嫌う。前から問題になっている。賢者を嫌う。賢者の心を放棄する。賢者の心を手放せば、そこでそのまんまそのものになりきる、それを受け止めることができる。直下に上等するなり、
賢弱の心を防御するというは、がを離れるなり。賢弱の心を手放すということは、要するに自分自身を手放すこと。仏道を実践するときには利益を求めてはいけない。仏法を学すると思うことなかれ、まだ仏ただ仏法のために、ただ仏法のために仏法を学しなさい。うん、まあ後に出てくる、ただ他に従いてという表現もまた面白いです。よく禅は自力と言われるけれども、この他に従うという表現は、道元はいくつもの書物で使ってます。自分を手放して他に従えと。私がまずこの随文記を読んで、ここの5の18を読んで面白いと感じるのは、法華経と、まあ、比較したときに、法華経には逆のことが書いてあるんですね。私たちはみんな実は大金持ちなんだけれども、乞食のつもりでいる。という話があるんです。長者求人と例えと言われて、実はみんな大金持ちの生まれの家に生まれたけれども、物心つく前には迷子になって、ずっとホームレスとして50年そこら中を旅したと。ある日ふっと実家の前を通ったら、自分は記憶がないからこれは私の家だということに気づかない。でもお父さんが見ている、自分を見て気づいている。お父さんというのはもうお釈迦様のことですね。お釈迦様は気づくけれども、自分はお釈迦様の子だと、ただ一人の我が子だという気づきは全くない。お父さんはそこでおいでよ息子、おいでよと言ったら、怪しいと思われて逃げるんだろうと思って、ちょっと君、俺のために俺の店で働かないかと、給料安いけれども仕事があると。そう言われたホームレスは、じゃあちょっとやってみようかと、ダメ元でやってみよう。でそのお父さんと息子が二人でカレー屋で皿洗いをして、お父さんはもう自分のカレー屋だからやっている。息子はこれは自分の店だという自覚がないから、まあ安い給料のためにお父さんに見習ってやっているわけだけど、それを何十年もやり続けて、少しずつ給料も上がって立場も上がって店長になって、父さんが亡くなる寸前には、実はこれはお前の店だったんだと、最初から給料のためにやったんじゃないと。それはまあどういう話かというと、私たちは功徳のために修行しているんじゃない、悟るために座禅しているんじゃなくて、仏だから座禅している、仏だから仏の教えを学んでいる、何かいいことがあると思ってやってたら、それはもう時給800円のために皿洗いしているようなもの、ひょっとしたらマインドフルネスをやったらちょっと落ち着くかもしれないとか、ヨガやったら美と健康のためになるとか、そうじゃなくて仏だから仏法をやる。でこの法華経とある意味ではよく似ているけれども全然違う話は、やっぱり、新約聖書の福音に出てくるんですね。法と息子という、例え話をイエスは使ってますけれども、この法と息子の話も、大金持ちのお父さんと、今度は2人の息子がいるんです。2人とももう成人して、お兄さん、真面目なお兄さんと、お成人にも真面目と言えない弟。その真面目じゃない弟はもう二十歳になって、いろいろとやりたいことはある。遊びたいという気持ちもある。親父が死ぬまでは待ちたくないから、生前に遺産をくれと。今のうちに遺産をくれと。お父さんは分かった、自分の財産の半分を弟にあげて、弟はそれで、まあ、旅に出て遊んで遊んで、結局もう一文もなくなってホームレスになっちゃった。で食わなければいけないから豚飼いになってしまった。これユダヤ教の話ですから、豚飼いはもう一番やっちゃいけない低い仕事ですね。おそらくどこかの一教徒に
雇われて豚飼いをやった。で見ていると豚が食っている餌は自分が食っている飯より美味しそうに見えてしまった。私はここで何をしているんだと。ただもう親父と縁を切ってしまったから今更家に戻るわけにもいかない。じゃあもうこの親父にもう私はあなたの息子と名乗る資格は全くないけれどもよかったら私を奴隷として使ってくれとそうお願いしようと思って家に帰るんですね。遠くから親父がそれを見て喜んでもう息子が何かを言う前にも抱きついてよく帰ってくれたんだと今夜はパーティーをしようとでそれを長男を呼んでお兄さん弟が帰ってきたぞと彼のために一番おいしい牛を殺して今日はもうバーベキューだと言うと兄さんはえらい不満そうに私はずっとこの間あなたの右腕としてこの家守ったのに私のために一度もバーベキューパーティーはなかったなんでこの不真面目な弟のためでまあお父さんは彼はもう失われたのに失われたと思ったのにせっかく戻ってきたこんな喜ばしいことはないんじゃないかというような、まあ、ことを言うんですね。でこれはまた日本の親鸞聖人さんとか法然さんの悪人長期説にまたよく似ていると思うんですね。この長男のもちろんいい子で、お父さんは長男の存在は喜んでいるはずですけれども改心して戻ってきた弟は何よりも可愛い。そういう意味で法然さん、親鸞さんは善人も一応救われるんだけれどもやはり救いの見本は悪人だとなおさら悪人の救いは確実だと言われているじゃないかと思うんですね。悪人の毒が良くて善人の毒が悪いかというと悪人に自覚がある反省がある自分の我を投げ捨てる準備ができている善人には自分はいいだというおごりがあるから我を捨ててなだから逆に救われにくい私はいいんだといや私はどうしようもないそっちの方が逆に救いに近いそしてまあ、2ヶ月前に紹介したように道元禅師も実は迷いを自覚するのは仏だと俺には迷いなんかないもう結構悟っているんだよと思っているのは凡夫だという同じような迷いと悟りのからくりが言われているんですね。でこの消防現像随文記で面白いのは道元禅師は法華経を非常に大事にするし長者求事の有名な例え話もよく引くけれどもここは逆のことを言うんですね。あなたは金持ちで貧乏なつもりでいるだけだじゃなくてお前には返すことのできない借金があるだと思えとそのつもりで修行に励みなさい。私たちはなかなかそのつもりになれないからこれだけ座禅したんだからなんでまだ悟れないんだろうなんで何かいいことが私の人生に起こらないんだろうと。仏法実践たんびにたびに何か小遣いが欲しい何か買えて欲しいと自分には1兆円2兆円の借金があるのになんで小遣いをくれる小遣いをくれると言えるんだと。善人だったら、いや、俺の財布に3万円ぐらいが入っているから、それで借金は返せる、少しずつ返せる。返せるわけがない。阿弥陀如来がちょこちょこいいことをしたって喜ぶはずがない。むしろもう、ダメだと。あのお母さんみたいにわからない。降参します。というのは、もうこのシード・ブナの境地に限りなく近いような気がする。あの坊ちゃんの僕だったら想像やめるというのはあまり関心できない私にはそれはお金だって人間社会の約束事しかないからいや確かにそう
借金で首が回れないという人に例え、ちょっと首を右に回せ、左に回せ、ほら、曲がってるんじゃないか。深呼吸してあくびをするつもりで、はーっと息を吐いたら、ちゃんと酸素も取れてる。こんなおいしいお茶も飲める。もういいじゃないかと。借金を返さなくちゃいけないという想像をやめなさい。でも現に借金買い替えて、もう妻に逃げられて、子供たちもそのせいでいじめられて、ヤクザが自分の家に夜中来てる。そんな人にそんなこと言えるわけないと思う。現に私、まあ、皆さんのおかげでこの話が終わると、袋に入ったお金いただけるんだけれども、それがなくて、次は南青山行くけれども、地下鉄でもうどうせお金想像に過ぎないからそのまま乗せてくれたと相手にされない。想像やめたって、ちょっと力が弱い気が私にはするんですね。もっと言えばお坊ちゃん、想像やめる、僕だったら想像やめるというけれども、想像やめた自分の想像しているだけじゃないかと。本当はなんか僕だったらというついているわけですから、もう僕だったもう想像しているんじゃないかと、想像やめてないじゃないか本当は。で最後にまああくびの話、一緒さんは毎回毎回非常に丁寧に、座禅の前に、そして毎回毎回新しくある時は左右陽子について、ある時には呼吸についてなど、普通禅宗ではしないような丁寧な仕方で説かれます。この前はあくびについて。あくびは自分がするものじゃない、時間になったからするんじゃなくて起こるんだと。それこそもう仏の方より体が必要とする、そのつもりで皆さん口開けて、いう話が出てきたんです。実は私はあくびが何もよりも嫌いですね。あくびをするような人、特に座禅師、あくびをする人は大嫌い。なぜかというと、私だってあくびすることはある。一緒さんはなぜするかというと、体が必要とするかと言ったけれども、私の場合は例えばまあ PTA の会議で、本当はもう家に帰りたい、つまらない会議に出席したくないけども帰れない、ここを心ここにあらずの状態で退屈している、疲れている、帰りたいのに帰れない、どうしようもない、そういう時はあくびしてもしょうがないけど、あくびはどうしても出そうになる。出そうになったら私はあくびしないように、まあ、そこで鼻から一呼吸するとか、歯がくれという昔の、日本の書物にはあくびが出そうになったらするなと、その時はおでこをちょっと触りなさいというようなことが書いてあるけれども、歯がくれではなんであくびをしたらいけないかというと、相手に失礼だから、まあ当たり前、自分が退屈しているということをあいつに示すわけだから失礼でもあるし、またまあこれは実際に研究でも証明されているけれども、あくびはする、一人がやるとみんなもする。一生さんはあくびは頭の熱を下げる、寝ぼせを下げる、緊張を和らぐためにすると言ったけれども、私の経験ではもうただでさえ緊張してない、テンションが下がっている時にあくびを自分がしたりすると周りもテンションが下がるし、相手がすると自分も下がっているから、もう悪循環ですね。何のために私たちあくびをするかというと、まあ、私は医者でも何でもないから分からないけれども、権威行動という言葉があるらしい。これは動物の世界でも見られる行動だけれども、
戦に行こうと、あのオス同士が戦ってなかなか勝負が決まらない時には、このオスたちが急に戦いやめてそこら辺に穴を掘ったりとか餌探したりする。別に急に腹が減ったわけじゃなくて、もう要するに勝負が決まったらもう本能でその後が決まっているけれど、勝負が決まらない、もう本能のプログラムがなんか壊れて急に違う行動に転移してしまうというのがあるんです。人間の場合だと困った時に頭をかくと、体が欲しているわけじゃなくて困ってこういうことをしたり、あるいは焼け食いもそうらしいです。もう日もさっちもいかない、それこそ借金が返せない時にはもうお腹空いたわけじゃないけれども、そういう行動に移ってしまう。だから悪夢にはもともと意味があったかもしれないけれども、今の私たちの生活の中では大して意味ないじゃないか。まあ、猿の研究をしていると、メスよりオスの方が悪夢の数が多いらしいし、ランクが上がれば上がるほど数は多い。おそらく相手を威嚇している。自分の口を開けて歯を見せているわけですから。でも人間の場合だと、体が欲しているとか、緊張してそれを和らぐためとかじゃないような気がしますね。ですから、あくびでそうになったら出る前に気づいて出ないようにしようというのが私の考えですね。でそこが、まあ、あの一生さんと私の一つの違いです。あの以前、対談本も出したんですけれども、そのためにいつも、まあ、私たちの間、議論になったというか、一生さんはこうというけれども私は違うなと言ったのは、その自らと野塚のことですね。一生さんだと私たちはいつも自ら何かをしようとするけれども、おのずから起こる力に任せるべき。だからこそあくび、これは私がするものじゃない、おのずから起こる仏の方、仏の行動だとしようと思っても、だから悪夢のつもりで、はあというのは、そういうふうに考えると変ですね。悪夢のつもりでやったらもう悪夢じゃないですね。そのつもりがないからこそ悪夢ですね。そして皆さん、まあ、悪夢をしたことがあるならば、悪夢は、はあとやらないですね。まず、吸うから吐くんですけれども、まあ、禅の方は、右手より左手を上に寄せる。そして吸う前にわざわざ吐き切る、その出す方を強調するから、どうしてもはぁから始めたいけれども、本当のあくびははぁから始まらないんですね。でようやく吐くんですね。もしおのずと出てくる働き、私ではない向こうから、体の方から勝手に出てくる働き、みんないいんだったら、ゲップでもおならでも、もう全部遠慮なくすべき、まあ、そういう文化もある、そういう文化もあるし、そういう文化あっていいけれども、そうじゃない文化ではやっぱり周りのことを考えてゲップが出そうになったときにも、で私に言わせたら、まあ次回一緒さんが反論すればいいわけですけれども一緒さんが目指しているのは、私たちが物心をつく前の赤ちゃんのような、私がという思いがすらまだないような、全てが向こう側から行われるような生き方じゃないかという、たまにはそういう印象を受けるんです。赤ちゃんは、まあ、要するに聖書でアダムとイブがあのリンゴを食べる前の状態ですね。もう無垢の赤ちゃん、一つの命の働きに生かされて、これは命の働きに生かされて生きている。それこそあくびが出れば出る、
ゲップも出る、おならも出る、おしっこもうんちも出る。で、そのまま出っ放し。で、お母さんが、まあ、面倒見てくれるからそれでいい。赤ちゃんから見たらもうお母さんと自分もつながっている。どこまでが自分で、どこからがお母さんという、そういうのもない。おそらく同じ生命体の中で生きているんだろう。ところある年齢になると、またおむつにおしっこしたときにお母さんが何で言わないのと。おしっこする前に言ってくれよと。それまではもう、まあ、お母さんが仏のように全部やってくれた。ある日急に僕、私というもの、何で言ってくれないのと。責められる。また漏らすと、また言われる。さらに大きくなると、もう自分で言えるようになったけれども、今度、ご飯中だから我慢しなさいと。ご飯終わってから行きなさいと。もう行きたい行きたいのに、行けない。で、大人になると、もうこちらの部分がどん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 膨らんで、一日3度食べるご飯、食べるためには働かなくちゃいけないし、家庭を支えなければいけないし、仕事の方ではライバルに勝たなければいけないし、もうこの俺が俺がというのがどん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 大きくなってストレスもたまる。そのストレスを減らすためには頑張ってマインドフルネスをやったり、それでもやったり、全部俺がやる。まあそういう傾向があるから、一生さんは特にこっちの方を強調している気がするんですよ。おのずからの働き。私が、これは私に言わしたら、あの仏教 A の方ですね。こちらは B ですね。向こうからいただく命、修行をさせていただく、座禅をさせていただく。これが私が座らなければできない座禅の方です。ただ私から見たら、ちょっとこちらを強調しすぎているんじゃないかという部分があるんですね。こんなところでこんな話をしていいかどうかわからないけれども、あの実は昨日九州にいました。九州のお寺でホーバーさせていただいたんですね。で、非常にまあ暑かったというのもあって、朝からお茶ばかり飲んで、1時間だけのホーバーでしたけれども、まあ、本堂の中で最後に参拝するときはまだ大丈夫だったんですけれども、態度をするとお堂から出ると、あ、おしっこしたいということに気づいて、でももうこの今朝来ているから、そのままトイレに駆け込むことがいけない。まず控え室に入らないといけない。周りに人がいると大丈夫だけど、もう一人で部屋に入るともうどうしようもなく、でもう49歳ですけど何年ぶりに漏らしちゃったの。不完座禅儀の万事休息じゃないけど、もうどうしようもない、新人脱落。ある意味ではもうこれも仏の鬼主の中の出来事。自分で漏らそうと思って漏らしたんじゃない。漏れたんだと。そもそもこの漏らすという日本語おかしいよね。自分が漏らしてるんじゃなくて漏れるんだ。髪の毛を伸ばすんじゃ伸びてくるんだ。剥げてくるといくら伸ばしたって伸びない。伸ばそうと思っても伸びないし。若い時は別に伸ばそうと思わなくても伸びてくる。おしっこもそう。だけれどもそれは周りの人に迷惑。もう法話が終わった後には住職も挨拶に来るし、もう今日は結構な話でありがとうございました。それまで一生懸命吹かなければいけない。だからそういう時が起きてしまうと、じゃあそれは仕方ない、対処しなければいけない。でも日頃はいつもおしっこ漏らすつもりで中座禅したり生活したら困る。あくびだって私からしたら同じ。
あくびをするつもりでしなくたって一人で座禅をするんだったらいいけど、お堂の中で多くの人たちと一緒だったら静かに、ゲップも出そうになったら出る前に気づいてというのですから、私と一緒さんの違いは、一緒さんはおそらく私たちはただでさえいつもこればかりやっているんだから、座禅師はこれをやめてこちらの方に任せようと。だけどこれだって行き過ぎがあると私は思うんです。世代の問題もあるかもしれないですね。私が若い時の学校の先生はの多く、みんなじゃないけど多くは60年代の学生運動に参加して先生になった。で、日本の学生運動とヨーロッパの方、アメリカの方、それぞれちょっと違うかもしれないけれども、私の目から見たら、日本ではもう政治的な主張が強かった。で、アメリカは社会主義だとかマルクス主義というよりもフリーセックスの方が重要だった。で、欧米はこの両方が混ざったんですね。社会を解放するためには個人個人を性的に解放させなければいけない。フリーセックスプラスマルクス主義というのがあったんですね。私はもう生まれたのは1968年ですから、私はそれは直接には影響を受けてないけれど、私の学生、私の学校の先生の多くはそういう影響を受けている。で、ひどいことになると、これはオットー・ミュールという、芸術家が作ったオーストリアの団体ですけれども、このオットー・ミュールという人もその時代の人で、私たちの現代社会の一番悪いところは何かというと、一人の男と一人の女が結婚して子供を設けて各家族ができている、そんな不自然なことはないじゃないかと。確かに聖書にはアダムとイブの話があるけれども、それはもっと自由にバラバラでいいじゃないかと。現に一夫一妻制度のある日本でもアメリカでもドイツでも同じだと思うんですけれども、いくら美しい妻がそこにいらっしゃるのに他の女性もみんな綺麗に見える、そういう思いがもう自然に湧いてくる、もう仏の方よりかどこの方よりかわからないけれども、そういう思いもう体が必要してるんでしょう。それをもうそのまま実現させよう、まとうしようじゃないかというのが最も有利です。そしてまた動物、服は着てない、人間だって裸で生まれて裸で死ぬのに、なんでみんなネクタイ締めてスーツを着てやってるのかと。オーストリアは冬は寒いけれど、夏はもうすっ裸で生活しよう、集団生活しようと。トイレはさすがにそこら辺で犬とか猫みたいにはやってないけれども、トイレにドアがあるのは不自然だと言って、だって排便をするのは決して恥ずかしいことじゃない、食事を食べれば排便もしなくちゃいけない、トイレのドアを外して一人が用を足して次の人が待っている間、この二人は喋りながらやってたらしいんですね。それが20〜30年間ぐらい続いたんですね、この団体。結局、潰れた原因は、その自由恋愛をして子供が生まれる、それは誰の子かよくわからないから、みんなの子供として育てようと。ところが、そのうちみんな団体離れて、小さい子供だけが残って、また悲しいことにそれは虐待されたりということがあったらしいんですね。ですから、もちろん一生さんはそんなこと言わないけれども、なんか無意十年だとか、無意次年だとか、もう自分の頭を超えた、なんか向こうから体の方から湧いてくる力にそのまま従っていく。というと、なんか寒気がするんですね。こういう練習が私が若い頃に、ちょうどもう学校の先生は、こんなことしないけれども、私が例えば学校の授業中に
こうしていると、もう日本の先生だったらちょっと姿勢が悪いと言うんでしょうけど、ドイツの先生はもう君はリラックスしていっていいなと。僕も見習わないといけないと。もうそれ結構だと、もう自由でいいなと。で、座禅して初めて姿勢を整えるというのを言われたんですね。一緒さんに言わしたら自分が整えるんじゃなくて整ってくる。それも一理あるけれども、やっぱり整ってくるためには私が唱えるという。ですから A と B、私は A を超えてやがって B がある。まあそれもあるけれども、やっぱり B の次にまた A がないと、やがって C までいけないというような気がするんですね。気をつけないと、もこればっかり強調してしまうと、私の荒木がなくなってしまう。現にまあ今日お配りした資料には、あのいちいち読み上げることはできないけど、道元禅師だって諸法眼蔵の中で強いて行えと、要するに無理に修行しなさいというようなお言葉、英語訳では force yourself、 要するにもう自分に鞭を打つようなお言葉も出てきます。もちろんあの有名な自分の穴地忘れて仏の偏りというお言葉もあります。2ページ目にある、まあ、一つ面白い言葉があるんです。あの、諸法眼蔵座禅師という一語があって、その中、その下に行事の巻の言葉があって、その中に下に諸法眼蔵禅定という面白いというか、諸法眼蔵の中でちょっと特別な巻があるんですね。あの非常に哲学的に深い話を道元禅師はよくされるんですけれども、諸法眼蔵禅定はトイレの使い方について書かれているんです。それだけ。でそこで、各壁と御所し声を上げて吟詠することなかれとまず書くんですね。隣のところに入っている人と喋ったり笑ったり声を上げて歌を立ったりしてはいけない、まあ今の英英寺もそうだし、昔の英英寺も多分もういつもぎゅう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 と先輩にいろいろとしごかれたから、トイレに入っている時はぐらいはちょっとまあ笑ったり、お風呂入る時もそうだけれども歌いたくなる運水もいたでしょうと、体がそれを必要としていったけれども、道元禅師は静かにしなさいと言うんですね。テーダ老石なることなかれ、それこそあのちびったりとか唾を吐いたりとか、あのトイレの中を汚さないように気をつけなさい。土器卒坊なることなかれ、だから丁寧にやりなさい。もう乱暴に用を足してはいけない。次が面白いんですね。壁面に字を書くべからず。シチューというのはあのクソ書きべらとも言われるんですけど、当時はトイレペーパーがないんですね。ヘラを使ってお尻をきれいにする。そのヘラを使って支柱を持って地面に隠すことなかれ、だから落書きしてはいけない。クソ書きべらで地面にいろんなものを書いたりしてはいけないという。でもトイレとかお風呂でいろんな面白いことを考えたりするんじゃないですか。アイディアも湧いてくる。ひょっとしたら道元禅師もこの諸法眼蔵のネタ、トイレで浮かんだりしたことがあったかもしれない。それをみんなと共有してクソ書きべらでも何でも使って書きたくもなる。でもやるなと、そういう厳しいところは道元禅師にもあるので、私はやっぱりこれ両方大事だと思うんですね。あの他の引用にもあるけれども、その下には天祖教訓があって、そのさらに下に学童余人中、いわゆる法、我を天じ我法を天ずるなり、法はまあ仏のことです。
王は私を転じて私は王を転ずると両方の働きがある、このあたりが、まあ、一生さんと私のアプローチのちょっとした違いじゃないか。ですからあくびに対する考え方も、まあ、対照的になりますね。そしてまああのお坊ちゃんのように想像をやめる、それもいいんだけれども相手にも想像をやめさせる方便はやっぱりどうしても欲しい。僕だったら想像をやめるよじゃダメで、もっと大いなる働き。だから霊気病院だったら藤田病院の藤田先生なら君は病気というけれども僕は想像やめるよと言ったならば、私は逆にあよかった、私の病院には俺は健康だという人が来すぎている、みんな健康だ健康だというけれども自分は病気だということを気づかない、君でよかった、実は僕も病気だ君も病気だという、じゃあお互いにこの病気を治す方法を探そうじゃないかと。さっきの地味直道千の他で言えば、首相はみんな仏だから救うべき相手はない、首相が悩み苦しんでいるというのは想像でしかないじゃないかと言われたら、じゃあその想像に付き合おうじゃないか、この想像僕だったらやめるよじゃなくて、じゃああなたのその想像にとことんとことんと最後まで付き合おうじゃないかというのが仏教真理です。地味徳土仙道と本当はみんな仏なんだけれども分かっているんだけれども、それを実感してない者がいれば私も想像はやめない、苦しいんだという想像をお持ちであれば、じゃあ私もその想像を付き合うよ、私もこの苦しいという思いに付き合おうというのは私が考えている三人称の仏教、要するに太郎も花子もみんなつながっている、苦しいというものがいればそれはもう他人事じゃない、自分さえ想像をやめればいいんじゃない、はい、もう時間になりましたのでここで終わらせていただきます。最後にまた1分だけでも一緒に座らせていただければと思っております。ありがとうございました。ありがとうございます。